まあでもストラック競技男子 400m リレー予選は続いて第2組。第1レーン、東洋神奈川。第2レーン、諫早長崎。第3レーン、大阪高校大阪。第4レーン、大宮東埼玉。第5レーン、鳥取城北鳥取。第6レーン、大館国際情報秋田。第7レーン、四日市工業岐阜。第8レーン、神戸千葉。第9レーン、先発青週館鹿児島。以上8チームによりまして、失礼しました、9チームによりまして、男子 400m リレー予選が第2組です。4レーンの横須賀、3レーンの大阪。